はい、行きましょう。渡辺香菜、 Are you ready? はい、はい、次の質問行きましょう。アゲハ14周年スペシャル。はい、では改めて今日はアゲハ14周年おめでとうスペシャルということで、日本最大級のエンターテインメントスペースアゲハから鉄さんが来てくれてます。こんばんは。イエーイ、どうもお願いします。はい、今日は鉄さんが来てるので、いろいろアゲハについて聞きたいと思います、はい、地方に住んでいる方、私も大阪にいた時はすごいアゲハという場所に憧れがあって、どんなとこなんだろう、噂はいろいろ聞いてたんですけど、はい、行ったことがないから想像もつかなかったので、地方に住んでてアゲハ行ったことない方に、アゲハという場所ってどんなところっていうのをまとめるとどんな感じ。まとめると僕らも東京にいながら働いてながら、まあ、みんなが驚くものを作ろうと頑張っているので、うん、なるほど、一回来てほしいなっていうのはね。そうですね、全部驚かせられるので。わ、うんうん、かります。ちなみにこの1年間の中で、はい、アゲハで例えば1回か2回しか行けないなら、なんかおすすめのイベントとかあります？うまいなボス。うまい、さすがボス。すが宣伝なんですけど、はい、アニバーサリーパーティーは年に1回やってるんですが、はい、僕らのやりたいことを全部やってるので、おもうこれがアゲハだっていうのを見てもらえると思うので、ぜひ来てほしいですね。それが来週だ。来週、来週、もう来週です、はい、今月の18、19日と2日間アゲハ14周年アニバーサリースペシャル、これは見逃したら損するよ。ちなみに内容は内容は金曜日と土曜日お願いします。大事だからね。金曜日は香織さんと加藤ミリアさんと AK69 さんと、やばい、日本人アーティスト中心で豪華。土曜日はみんな大好きレイドバックルークと、あとマイティフールズというオランダのガイタレさんが、ガイタレさんと、あとは中田康坂さんとか、そしてなんとボスが、わあ、ガイタレ。ガイタレだよね。ガイタレ。うう。ガイタレさん祭りだ。ありがとうございます。うわあ、二日間ともこれは来るべきですね。そうですね。また二日間色が違いますね。そう。そうやな。でも楽しそう。楽しみ。サイバージャパンダンサーズも、はい、出させていただきます。二人は出るの？出まーす。いつ出るの？数え2日間出させていただきます。 ありがとうございます。ありがとうございます。姉は？姉、1日目に出て出させていただきます。 ありがとうございます、はい、ひろこさんは？あ、お母さん、お母さん2日間来ます。 ありがとうございます。お母さん待ってます。お母さんもパリピなのでアゲハ大好きです。お母さん、お母さんいつもね栄養剤くれるので、てつさんに会いに行くときなぜかリポで買って栄養ドリンクを買う。しかもゴールドの方ね。ありがとうございます。アゲハ T シャツもお母さん着ていきます。はい、お待ちしております。皆さんお待ちしてます。はい、今夜も学園アール TV をチェックしてくれてありがとうございます。学園アールレディオが放送した1週間後に動画がアップされますので、見逃さないようにこちらでチャンネル登録をしておいてください。ここだよ、ここだよ、ここだよ。ありがとうございました。次回もお楽しみに。お楽しみに。バイバーイ。